パラオ、外からはクラウンプライド、4コーナーカーブ。さあ日本勢が先頭、2番手、3番手、4番手で直線コースを迎えそうだ。パンサラッサが先頭、リード2馬身で直線コースを向いた。2番手はジオグリフ、3番手カフェファラオと、そしてクラウンプライド。日本勢内からはジュンライトボルトも伸びてきている。さあサウジカップ日本勢初制覇なるか。パンサラッサが依然先頭、200を切った。ジオグリフが2番手、じりっちりと差を詰める。3番手はクラウンプライド、カフェファラオ、さらに追い込んでくる2番のカントリーグラマー。カントリーグラマーが追い込んできた。粘るパンサラッサ、外からカントリーグラマー並ぶ。パンサラッサ押し切ってゴールイン、逃げ切ったパンサラッサ、サウジカップ制覇。